皆さんどうも、T 島です。では今回もフライシェーン続き遊んでいきたいと思います。ということで、前回の終わりにですかね、今回までにチェストの方、32個からだいたい1スタック、集めると言ってたんですが、言ってたんですがというか、とりあえずそうですね、1スタックと、プラス4つかな、トータルで、それなので68個手に入れてきました。で、その手に入れてる時の動画ですかねっていうのを、また画面の端で、早送りでお送りさせていただくんですが、結構ぶっちゃけ1時間以上かかったんですよね、集めるのに。それなので、レベルの方が前多分45、6とかだったと思うんですけど、61まで上がりました。で、気づいたらボーナスポイントも100を超えてたんですよね。それなのでもう今もう振り分けて、魔力がもう2922と、結構上がりました。で、その時の動画も、一緒にそのチェスト集めてる時の動画ですかね、の最後の方に、一応そのレベルアップして、ボーナスポイント振り分けてる動画も一緒に入ってます。で、それプラスですね、そのチェストを集めてる時に、結構な数のエメラルドが手に入ったんですよね。で、そのエメラルドを使ってこの鉱石も集めてきました。で、ピッケルに交換したのがもうこのラージチェストも1個分あったので、約これ何個で 1,2,3,4,5,6,54、大体でも60本ぐらいですかね、手に入ったので、それで採掘ですかねして、手に入れてきました。で、その動画もその宝箱ですかね、チェストを手に入れてる動画と一緒に、それなんで、その鉱石も合わせると、鉱石も結構1時間近くかかったんですよ、60何本使い切るのに。なので、トータル約2時間ちょいのやつをギュッと凝縮して、約1分ちょいぐらいに圧縮して、それをちょっと流させていただこうかなと思います。で、こちらですかね、チェスト、一気にね、ちょっと68個ですかねっていうのも厳しいので、そうですね、どうしようかな、3つぐらいに分けようかなと思うんですよね。2回でいいかな。そうですね、これを大体33個と35個ぐらい、いや、ちょっと待ってよ、それだったらこれの方がいいな。そうですね、これでちょうど34個ずつですねに分けてちょっとやろうかなと。ただ、これをですね、ちょっとやる前に、34個入るかな、多分ちょっとこれ厳しいですね、多分34個入らないですね、これを多分どければ入るかなと。36個分多分この中に入るので、ギリ入るかなと。で、一応そのチェストですかね、集めるときにレベル4の、レシピですかね、そうだ、レシピそれなんで、ちょっとセットしておきましょうかね、次のもの。多分今回はもうそうですね、レベル3をちょっと1個セットして、なんていうんですかね、チェスト、買いたいじゃないですけど、鑑定してる間に、できてくれればなと。で、レベル4のものですかね、1個も出来上がってるんですよね。ただそれをまだ取りに行ってないので、この宝箱ですかね、鑑定する前にちょっと取りに行こうかなと思います。さて、何ができてるかですね、受け取ると。その前に、じゃあちょっと先に、レベル3ですね、ちょっと4は1時間かかるんで、20分のものを、お願いして、さあこの出来たてほやほやのレベル4のレシピ、できたのがこちらです。ザンパーサク、これは多分覚えてるやつですよね。ああそうだ、覚えてるものだ。そうか、そうなってくるとやっぱりそうですね、バーサクはもうだいぶ前にも覚えてるので、
あまり関係ないのかな。まあそのレシピで作るものに関して、別に、まあ、レシピで作ったからといって特別なものができるというわけではないのかもしれないですね。まあただね、まあ、まだわからないんで、まあまあちょっとまあまた60分ですか、レベル4のものはまあまた別の機会に作るとして、まあ今回はまあレベル4ですかね、をレベル3か、レベル3を作ってる間にちょっとお宝の鑑定をしましょうかね。で今回手に入ったこのチェストですかね、レベル1と2なんですよね。で前回最後の方で4つか5つぐらい鑑定したと思うんですけど、その中で多分レベル3が1個入ってたと思うんですよね。でまあ今回やってみて、まあ、レベル3の、まあ、チェストがまあどれだけ、まあ、出にくいかっていうのが、まあそれなんで、そうですね、68個出てきた中で、まあ、レベル3の宝箱は1つもないということは、まあ多分結構な、まあ、低確率なんじゃないかなと思うんですよね。おレア度11かな、これ結構、また11だ、結構いいのが出てきてますね、レア度が高いのが。まあもしかしたらそのレベル3ですかね、はもうただ単に本当にもこのレア度が関係するのか、はたまたもうレベル3でしか出てこないアイテムがあるのか、まあ、もしそれだと、まあ、結構多分集めるってなったらね、相当時間がかかると思うんですよね。それなので、まあ、できればまあこうなレベル2とか1でも手に入ってくれた方がいいかなと。さあだいぶ鑑定してきました。あともう11個かな。まあこの中でそれなんで、まあまあそうですね、そのスキルブックですかね、がまあ何冊あるのか、でまあもちろんその出てきたものの中で、まあ覚えてないものが何種類あるのかっていうところですよね、重要なのは。さあさあ、あと3つですよ。結構でも10とか11とかね、レベル1でも出てきてくれてるので、まあ期待はできるんじゃないかなと思うんですよね。さあ全て終わりました。じゃあちょっと取ってみましょうかね。ダイヤモンド、多分なんかの鉱石でしょうね。でまあまずはまあピッケル、まあまあとりあえずちょっと実家に戻りましょうかね。実家、まあそうですね、まあ実家みたいなもんですね。もうさてと、まあ結構そうですね、弓とか、まあ星のかけらとかです。あ、ランク SS が出てる。さあインベントリーを開いてみましょうかね。今回手に入ったのがこちら。あ、マジか、1冊だけ。そうですね、ちょっとじゃあもう他のものを先片付けましょう。まあでもピッケルがね、結構 S とかですかねが出てきてますね。あ、間違えた。とこれとこれと伝説の鉱石、奇跡かな、これでがもう入らない。じゃあこっちに、よしよし、こんな感じですかね。さてじゃあとりあえず見てみましょうかね。今回手に入れたのはこちら、マジックストライク。マジックストライク覚えてたような気がするな。あ、覚えてない。あ、これは水属性か光属性かなと思ったんですよね。あー、水属性っていうことはこれで、あ、まだ全部じゃない。近い敵一体に魔法を効きやすくする、これであと残り6種類ですね。さてじゃあちょっと、そうですね、ピッケルはどうしようかな、そのまま入れておきますか。多分ピッケルもほぼ S ランクとか SS ですね。あ、 SSS も出るんだ。あ、もしかしたらそのレア度の高いものですかね、がもしかしたらこのピッケルですかね。まあ SS とか、まあ、このエンチャントかかったものとかだったのかもしれないですね。さて残りあと34個、自分の中ではね、このワンスタックっていうんですかね、68個の中でせめて、まあ、5冊ぐらいは
出てきてほしいなって思ってたんですけど、いやー、はじめ34個ですかね、解体して出てきたのが1冊か。そうですね、まあとりあえずちょっと投げていきましょうか。まあ今のこの投げてるものがまあレベル1なので、でもまあこういうふうにあの11とかですかね、レア度11とか出てきてるので、まあ悪くはないと思うんですよね。まあただそれがスキルブックなのか、はたまた別のものなのか。まあ一番はやっぱりね、この34個ですかね、この中でまあそうですね、最低でもまあ3つ、いや3つというまあ2つだけでもいいですわ、2つか3つぐらいはちょっとスキルブックですかね、出てきてもらいたいですね。さてあと17個。でもやっぱりこうやって鑑定して出てきたそのスキルブックの中でもやっぱ覚えてないものがあるということは、まだやっぱりこのチェストの鑑定ですかね、で手に入る可能性はまだあるっていうことですよね。もちろん、まあ、あとはそのレシピですかね、レベル4のまあレシピでまあどういうものができるのかっていうのですね。まあ1個はもうバーサークですかね、がまあできてたので、まあ、多分それ以外のものですかね、があとまた3、4種類ぐらいはできるんじゃないかなって思うんですよね。さてレベル2、創造の宝箱のレベル2、まあそれなのでまあレシピですかね、あと多分まあ残りまあ5種類ぐらいできるんだとすれば、まああと4種類ぐらいですかね、レシピでできると思うんですけど、まあそれがその中にまあレシピ専用っていうんですかね、まあそうですね、そのレベル4でないと作れないものがあるのかどうかですよね。さあ行きますかね、ちょっと撮ってみましょうか。おっと、キッキル SSS。さてこれで、そうですね、全部撮りました。とりあえずそうですね、今見える感じではスキルブックは1冊出てますね。まあもしこれで、まあまあまだまだその手に入れる可能性はあるっていうのは分かったので、まああとはもう運ですよね。じゃあとりあえずインベントリ開いてみましょうかね。で今回残りの34個ですかね、手に入れたのがこちら。あ、今チラッチラッと見ましたけど、一瞬だったね、前もちょっとはっきりとは見えなかったですけど、3冊、いいですね。そうですね、まあとりあえずちょっと他のものを片付けましょうかね。これと、こっちかな。さあ、3冊、そうですね、あともう残り6冊なので、この3冊がもしかしたらあのどれも覚えてないのであれば、もう残り3つです。さて、ちょっとじゃあ見ていきましょうかね。よっと、危ない危ない、ちょうどこのあの真ん中にあるところにはちょうどカーソルが来るんでね、気をつけないと。さあそうですね、じゃあ社員サイズを持ったままで、まあいいや。じゃあこの社員サイズのまずはその上のスキルブックから見てみましょうかね。こちら、ボルケーノ。ボルケーノは覚えてたような、覚えてなかったような。さて次はじゃあこのまあ右端ですかね、右の2つ目のものはこちらです。ザン、あ、スレイヤー4、これ、そうです、これは覚えてますね。ではでは、この採掘用のピッケルのそのすぐ右隣はこちら、ザン、ヘルバースト、これは覚えてない。さてボルケーノは、あー、これ多分覚えてたかな、覚えてなかったような気がするんですよね。これで炎属性習得です。でこれは闇、あ、そうですね、闇属性消費 MP 全て、うわこれそそるわ。これそうですね、あの、まあ、今回ちょっとあの MP ですかねのみに振ってるので、もうこれもちょっと本当も使
使ってみたいなっていうのが すごいなんかこうなんていうんですかね、このワクワク感っていうんですかね、ちょっとスキル習得しましょうかね。ヘルバースト、あ、これで闇もコンプリートで、炎もそうですね、これでコンプリートですね。で、スレイヤーは覚えてるので、ということはあと残り4つか。さて、そうですね、まあなんか宝箱の方で結構手に入れれそうな感じはするんですよね。うわ、もう超使いてこのヘルバースト、消費 MP 全てですからね。どれだけのもうほんとダメージ量を叩き出すのかっていうのがね、いやいや、でもちょっとまだ使いたい、超使いたい。ただ、あ、そうだ、ピッケルとか戻しとかないといけないんだ。シャインサイズを戻して、まあ、消費 MP 全てっていうことは、多分この MP 自体が、まあそうですよね、消費した MP の量によって変わるっていうことですからね。 MP を使い、消費した量によって付近の敵にダメージを与える。うわー、使いてー、超使いてー。いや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 、ちょっと待ってくださいよ。多分ね、やっぱり気になると思うんですけど、2922使いましょう。どんな、どれくらいの威力になるのか。いや、もうこれも試してみないとダメでしょう。さあ、行きましょうかね。さあ、どれだけの HP じゃなくてダメージですかね。まあ今2922あるんですけど、まあそれでどれだけのダメージ叩き出すかですよね、ほんと。いや、でもそれを思うと今回のスキル縛りですかね、まさかこういう魔法っていうんですかね、スキルがあるっていうの知らなかったので、ある意味 MP にのみあのスキルですか、スキルというかボーナスポイントですかね、風呂っていう縛りを設けて、いや、もうぶっちゃけ良かったです。いや、まさかね、こういう風なあの最強のなんか呪文的な感じのものがまさかあると思ってなかったので、これでちょっと一発かましてやりますかね。まあそれなので、まあそのフレームバーストみたいにその特殊防御力ですかね、まあ貫通でダメージを与えるのか、それともやっぱりあのまあ MP 消費っていう風には書いてはありますけど、まあ M あの知力ですかねも、まあ、関係してくるのかどうか、やっぱりちょっと気になりますよね。2922ぶっ放したらどうなるのか。さて、そうですね、あの負けるの、まあ負けるかもしれないですけど、ちょっとあのザーベスさんのとこ行ってみますか。そのボスに一体いくらぐらい食らわせれるのか。それなのでもうそのままなんていうんですかね、もう突っ切って、まあもしかしたら一撃もありえるのかなと。まあ今回ね、あのちょっとこのヘルバーストのまあ検証という感じでいこうかなと。まあそれなので、まあ行くまではもう一切呪文を使わずに行こうかと思うので、まあ誤ってあの誤射しないようにちょっと別カーソルを別のところに合わせておきましょうかね。さあ、行きましょうかね。もう突っ走っていきますよ。いた、もう全敵無視です。まあ、結構、あ、そっか、61ぐらいまで上がってるので、もう敵の攻撃 もうほぼほぼ1しか食らわないんですよね。でも痛い、超殴られてる。痛い。まあ一段でね。うわ、あ、やばい。そっちじゃない、そっちじゃない。あれ？
こっちか。くそ入れないし。そうですね、まあ、そういう場合ちょっと一旦引いて、よいしょ、さあ行きましょう。さあやってきましたよ、2922。まあもちろんザービスに対して使う呪文はこのヘルバーストのみ。まあそれなので、そうですね、ちょっとまあ逃げ回って、でまあ少しの間ね、あのやっぱりあのあれがあるので、ちょっと無敵時間ですかねがあるので、もういいかな。クライザーベス8236。なんとなんと恐ろしい呪文を手に入れてしまったんだ、おいは。それも2回ヒットしますね。ということはトータル16000ぐらい。恐ろしい。これは世界を破滅させてしまう呪文だ。あれあれはどっちから来たっけ。あ、こっちか。まあ、甘い一撃ですよ、一撃。8000超えって悪魔の宝箱。さあちょっと戻りましょう。これはちょっとびっくり、2923。まあ今あのレベルが上がったね、まあ23になりましたけど、はあ、恐ろしい。約 2.5 倍とかそれぐらいなのかな。8000なんで、でも、うん、3倍近くですかね。でそうですね、ちょっとあのお宝ですかね、ちょっと気になったのがですね、よいしょ、これで、あ、ちょっとこの危険な呪文を覚えていきましょう。これはちょっと危険すぎる。これはもう本当にちょっとあの使い方を間違えると、もう世界をもう崩壊させてしまいそうな呪文ですね。あれはザーベスを一発でほふってしまいました。さてそうですね、まあ、ずっとあのその宝箱ですかね、まあ、ここのあのフィールドでずっと集めてたんですけど、まあ、もしかしたらその真のラストダンジョンの方ですかねの宝箱、また違うやつだったかなと思ったんですよね。ちょっと今回それを確認しに行きたいなと。でもし違うのであればね、まあやっぱりちょっとそっちの方の宝箱ですかね、もうやっぱり手に入れてちょっと鑑定してみたいなと。さてじゃあもうどんどん進んでいって、もう結構もうこうやってずっと倒してたんで、まあ、気づいたらもうレベルがね61ぐらいまで上がってたので、もうそれなんで、もう結構ここですかね、フィールドでもまあ、お宝集めですかね、まあ、しながらまあお金も集まるし経験値も集まるし、まあ、一番いいとこかもしれないですね。まあ、1と2か。さあさあちょっとエメラルドもそうですね集めながら、オッケーオッケー。いやーでもあれはすごい、もう本当なんか一瞬使った瞬間にえって思いましたもん、あの威力すげえな。さてここら辺でそうですね、手に入るお宝がこの創造の宝箱だったかな。さあ行こうか。あ、こっちか。あ、間違えた。さてお宝がちょっと手に入らないかな。敵が出てこないですね。あー出てきた出てきた。チェストばっかりですね。チェストじゃない、エメラルドばっかりですね。
まあ、もしここでまあ別の、そうですね、あの名前の創造の宝箱ではないのであれば、まあ、今度ちょっとこっちの方で、まあ、いくつかちょっと貯めようかなと。注文してたものがどうやら完成したみたいですね。で、あ、そっか、多分これ馬に乗ってたらこの MP 表示がされないんですよね。今気づきました。なので多分やたらむやみに多分使いまくってたら1843、痛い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 、1683、あ、減ってますね、びっくりした。なんか減ってないのかなと思って。まあでもまあ表示ですかね、見えてる数字はちょっと見えなくなりましたけど、ちゃんと、まあ、MP は減ってるみたいですね。あれ、これ入り口のとこ戻ってきてるし、これね、たまにあの分からなくなるんですよね、どっちに向かってるのかが。さあさあ、ちょっとお宝ですかね、1個ぐらいちょっと手に入れたいんですけどね、落としてくれないかな。落としてくれないですね。まあできればね、1個だけ手に入れて、まあ戻りたいんですけど。さあさあ出てこい、敵を出てこい。このヘルバーストはでもなんか本当にもうあの魔王とかですかね、一番最後にもう本当にもうラスボスとかが使いそうな、それぐらいの威力ですよね。いやー、まさか1個出てきた。あー、一緒か、一緒ですね。さあ戻りましょう今の状態。あ、でも1000か、ちょっと微妙にやっぱり MP も足りなさそうな感じがしますね、この調子だと。まあ多分あの一切敵を倒さずですかね、進めばまあまあ大丈夫なのかもしれないですけど、まあ結構そうですね、銃とかですかね、まあちょいちょいやっぱりダメージは入るので、そうですね、もうちょっとまあ MP ですかね、まあ上げた方がいいのかもしれないですね。ただね、やっぱりあのそのチェストですかね、まあまだあのチェストからまあスキルですかね、覚えてないスキルがまあ出てくる可能性があるっていうことがもう分かっただけでもね、今回はまあ大きな進歩かなと。まあそのチェストの鑑定で今日3つかな、まあ、手に入れましたからね、新たなスキルは。よし、ありがとう。じゃあ戻りましょうかね。まあそれなので、そうですね、あと残りそれが4つ。まあ今多分レベル3のものができたので、痛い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 。まあそのレベル3がまあまた覚えてないものなのかどうか、それちょっとせっかくお宝もねいくつか手に入れたので、これをちょっと持ち帰りましょう。あ、やっべ、 MP がなくなってる。これは持って帰れるか、いや持って帰らなければならない。今鈍足がかかってるんでね、逃げろ逃げろ、矢にやられると鈍足になる。よしよし、これでまあなんとかいけるかな。よし、オッケー、まあまあなんとか戻ってこれましたね。よし、一旦じゃあ回復させて、そうですね、あの地獄の結晶の方も30いくつかあるので、もうそろそろこっちの鎧とかですかね、もう買い揃えましょうかね。
まあまあそれはまあまたちょっと次回ですかね、やっていこうかなと。でまあとりあえずそうですね、作ってもらったレシピをちょっと取りに行って、でこの鑑定ですかね、チェスト、まあ4つなんでね、うん、まあ出てくる可能性はね、まあ正直まあ薄いですけど、まあまあもしかしたらさっきみたいに2つとかですかね、3つぐらいポロッと出てくるかもしれませんし、まあ大体そうですね10個かぐらいに、まあ1個出てくればいい方かなっていう風な感じはするんですよね。受け取る。 OK。 さて今回じゃあ受け取ったチェストじゃなくてスキルはこちら。ああステイシスフロストか、それは覚えてるな。そうですね、それなんでちょっとレベル4のやつですかね、あれセットして鑑定して終わりましょうかね。でそうですね、まあ次回、どうしようかな。まあ次回それはそれで、まあまたちょっと考えておきますね。まああとはもう、まあ、チェストですかね、まあ集めて、まあスキルですかねを集めることが多分今一番、まあ、やるべきことではあるので、普通のやつはいらなかったかな。あ、まあいいや、持っていこう。まあそれなので、まあもしかしたら、またちょっとチェストですかね、まあ、今回まあ68個ぐらいですけど、まあまあ次回はまあちょっとまあ30いくつかぐらいですかね、ちょっとまあその半分ぐらい、そうですねにして、まあちょっと集めておきましょうかね。でまあ今回、まあそのまあこの1時間ですかね、まあこの間にまあチェストですかねを集めておくと。でまあまた次回も同じような感じになるのかな。でもまああの結構そのレベル上げですかねもうできてたので、まあまあもうそろそろ、まあラスボス、真のラスボスですかね、に行ってもいいかなと。っていうふうには思うんですよね。で、あとはもう一箇所ですかね。そのスイッチ。まあできればね、ちょっとまああのスキルで、まあいけるかどうかはちょっとまだわからないですけどね。さて、手に入れてみますかね。そうですね、これはステイシスフロストは手に入れてるものなので、今回はちょっと入らなかったですね。なのであともう残りは4つですね。まあ炎と闇はもうコンプリートしたので、あとはもう水と風と光ですね。で確か光があと2種類だったかな。そうですね、光が2種類で風で氷と、あと4種類、もうほぼほぼもうスキルコンプリートっていう、まあゴールはもうほぼ目の前です。まあそれなので、間違えた。まあそうですね、まあまた次回まで、まあ、チェストをまあ集めるか、まあもしくは、あ、そうですね、集めましょう、うん、集めます。でその間に、まああの今回ですかね、セットしてあるそのレベル4のまあレシピですかね、まあ多分集めてる間にまあ出来上がるとは思うんですけどね、まあそれをまあまた次回ですかね、ちょっとまあ確認して、でまたまあチェストですかね、まあ少し鑑定して、まあ多分その時にはね結構またレベルも上がってると思うので、まあちょっとラスボスのとこですかね、挑戦ですかね、してみようかなと。まあただこのピッケルですかねは結構入ってますけど、まあ採掘はまあ今のところはまあしなくてもいいかなと。まあ結構やっぱりまだ素材が残ってるんでね、まあそれなので、そうですね、まあ次回までにまたちょっとチェストですかね、まあそうですね、最低でもまあ30個はまあ集めておこうかなと思います。そ
それなのでそうですね、まあ、次回はまたチェスト鑑定して、まあ、時間を見て、まあ、いけるようであればちょっと、まあ、お試しみたいな感じでちょっとラスボスですかね、ちょっと一回挑戦してみようかなと思います。ということで今回はこの辺りで動画を落としさせていただこうかなと思います。最後までご視聴していただきましてどうもありがとうございました。それじゃあまたねー。